準備完了。出発しよう。今回の配達は厳しい時間制限があります。早くしてください。了解しました。時間を守ります。こんにちは。お客様のパッケージがとうとう到着しました。ありがとうございます。お疲れ様です。すべてが準備できた。配達を始めよう。まあ本当に怖かった。今日もすべてのテレアミを届けなくては。もっと注意しないと。もっと注意しないと。